行政か。放ってはおけないよな。ありがとね。そろそろ作戦にかかった方がいいか。倒した倒した。何だ、助けに行かなきゃダメか。行く。よっ、落ちた。助けるなんて一体どうしちまったんだ。さあな、私にもわからん。強いて言うならなんとなくかな。今か。私たちを信じて頼って。
拠点を作ってくれ。タロス。落ちた。だけで下僕が手に入るんだ。世の中ちょろいよな。無理はするなよ。そろそろ作戦にかかった方がいいか。一つだ。死に時を見誤るな。助かりました。普通のことをしただけだ、兵士としてな。
今だ。よっ、次だ。倒す。巨人様のお出ましだぜ。援護に向かう。ガキンチョの手を借りるとはな。拠点を作ってくれ。苦戦してるみてえだな。行かねえと。今だ。倒した。
ました。ありがとうございます。救援感謝します。当たって、いやー調子に乗るからだ。気をつけろ。逃しはしないわ。必ず追い詰める。おかげで死なずに済んだ。役に立てて光栄です。当たった。倒した。ワイルドな新兵がいたものだ。行く。いやあ討伐した。今だ。次だ。引けそうだ。
食われんなよ。強くなるために大事なことね。なんだっていきなりそんなことを聞くんだい、エレン。俺は巨人をこの世界から駆逐したい。そのために兵長や先輩方のようにもっと強くなりたいんです。無茶な真似はしないでおくれよ。ああ、もし君を死なせたら人類にとって大きな損失だ。やはり巨人化の能力について解明するのが先決だと思うが。うんうん、これからやってみたい実験もたくさんあるんだ。何回連続で巨人化できるのかとか、運動性の検証とか。分隊長、鼻息が荒すぎます。それくらいにしておけ。こいつの意識を服従させることは誰にもできない。俺から言えることがあるとすれば、そいつらのような同期や他の調査兵の連中と仲良くしとけってことくらいだ。特に今度てめえら二人に受けてもらう任務では、仲間との連携が必要になる場面も多いだろうからな。
やってやる。俺たちならきっとやれるはずだ。だがエレン、一つ言っておく。お前が俺たちのような兵士を目指すことは構わねえが、俺たちはお前の代わりにはなれねえ。覚えておけ。代わりはいないか。いや、考えても仕方ねえ。今は次の任務を成功させることを考えよう。そっちの整理を任せてもいい？僕はこっちの荷物を片付けるよ。君との訓練のおかげかな。最近はこういう大きな荷物も持てるようになったんだ。あれ？どうしたの？チェス盤？誰がこんなところに。弊社の掃除が終わったらルールを教えてあげるね。よし、そうと決まったらさっさと掃除を終わらせちゃおう。よし、また僕の勝ちだ。ごめん、つい夢中になっちゃって。昔から頭を使うのは好きだったし、こういうのは結構得意なんだ。でも本当に困難な状況じゃ、こんなのはきっと役に立たないし、ちょっと座学の成績が良くたって戦闘があのざまじゃ。アルレルト、アルレルトはいるか。は、はい。アルレルト、貴様に用がある。アルレルト、何をしている。ついてこい。あ、はい。お前は早く寮に戻れ。最近はおかしな噂も聞くしな。森の方で時折不気味な声が聞こえるらしい。正体は分からんが夜間の外出は控えた方がいいぞ。